こんにちは。今日から始める安心着物、着物楽安こだまです。今日は基本的に加工日というのは、証券でできたものなんかは洗ってしまうと腰が、本来のよく締まる腰が抜けてしまって締まりが悪くなってしまうので洗うことはできません。で、そうしたことで言うと、着物専門の洗いである息洗いなんかも同じで、息洗いをやっぱりしますとどうしても帯が柔らかくなりがちなので、基本は洗わない方が本当はいいです。そうした中で自然布、いわゆる天然の木や草といった植物から作られた自然布のものは、加工日の中で唯一お家で洗うことができるものなんですね。で、やはりうち楽庵でも夏場特に汗をかく季節なので、そうした時に帯が湿ってしまって洗えた方がいいというお客様が結構いらっしゃるものなんです。そうした中で、そうした自然布のもので洗えるものというと、そうですね、こうしたですね、縦横無形文化財に代表されるような越後上布、蝶までおられた越後上布とか、こういう陶子布といって、和紙を作る楮三股の楮繊維を切れないように糸化したものでおられた、こういう陶子布、それからこうした沖縄の芭蕉の糸でおられたこうした芭蕉の加工美、こうしたものは洗うことができるんですね。一番最初にお話した蝶間の麻で作られた越後上布なんかはとてもいいんですけど、どうしても値段が高くなりすぎてしまうということで、で、うちでよく人気があって売れるものに、こうした横糸はチョマですね。で、縦糸はラミーという機械引きの糸を使って、そういう糸を使うことで、越後上布よりもお手頃に手にしていただける、こうした古代越後のこうした加工美もよく売れるんですね。で、これは今年の夏の分として、去年の秋口から注文をお願いしてたんですけど、何しろこういうものを織ってる方も、これは上新織物さんって言って、上村新一さんという重要無形文化財の越後上布の着物なんかも織れる方にお願いして織ってもらってるんですけど、なかなか今そうしたところも、そういう織子さん不足でなかなか上がってこなくて、今年の夏はちょっと正直言って手に入らなくて、つい最近やっと上がってきたんですね。で、やはりお手頃で使いやすくて人気があるので、うちで仕入れをしておいたんですけど、こんなのとか、こうした感じのベージュのものとか、こちらのモスグリーンみたいに、これはあのお客様にグリーンの加工美をこの古代越後で折ってほしいとお願いされてたので、それで出来上がってきたものなんですけど、こうした感じで入手しましたので、せっかくだったら他のお客様にもご覧いただこうと思って、本日は動画を撮らさせていただいております。こうした古代越後の加工美も、最初はこうしてパリッとして張りがある感じなんですけど、締めて使うと柔らかくなります。麻の着物と同じようにね。そうして柔らかくなってシワになってしまったら、大きなたらいとかお風呂の浴槽をきれいに洗っていただいて、そこに水を溜めていただいて、振り洗いですねしていただいて、で、軽く脱水してパンパンと叩いて、で、干していただくと、そうした自然のシワもなくなり、またシャッキリと最初のようにパリッとした状態で干し上がるので、そうして使っていただくと、いつまでも朝本来のシャッキリした感じで使っていただけるのが特徴です。私も実際に使っていますけれども、使用して柔らかくなったら、そうして水で洗って干すと本当に新品のようにパリッとして使えるので、非常にこう重宝な帯だなというふうに思っております。なので、今お話したように、通常の証券の加工帯とかは洗うことができませんけれども、こうしたいわゆる自然布ですね、自然の木や植物、草木の繊維で織られたものというのは、北海道のアットゥーシと呼ばれるおひょうの木から作られた帯とか、シナフの帯とか、それから今お話したチョマの越後上布、それから陶子布ですね、沖縄の芭蕉布で織られた加工帯とかは水で洗っても大丈夫ですので、汗をかく時期なんかに重宝してご利用いただけるんではないかなというふうに思いまして、本日は横糸を手棒のチョマですね、風味のチョマから、縦糸を機械引きのラミーで織られた、そうした古代越後上布の加工帯についてお話をさせていただきました。ということで、本日も以上、ありがとうございました。